ちは。はい、第3火曜日午後2時、純子のアートシンキング本日もスタートします。ということで皆さん、今日はですね、知ってますか、転写日、そして大安だって、すごい日らしいです。すごいすごいすごい。でね、今日はですね、あのね、何をしたらいいかなって、アートシンキングの話してなかったね。そうです、これ純子のアートシンキングっていうのはですね、ですね、そう、ちょうどもう2年ぐらい前、3年前な、2年前だね、にスタートした番組なんですけれども、ですね、みんなアートシンキングって言葉に私、あの、知ってますか？私はこの言葉に惚れちゃってですね、あの、アートって答えがないじゃないですか。だから、これ1たす1は2っていう答えがないものなんですよ。だから好きなのかな、嫌いなのかな、なんかいい感じ、なんかちょっとっていう、すべて自分が思ってることすべて丸っていう考え方なんですって。なので、それをとっても私、皆さんと共有したいと思いまして、この番組が始まりました。はい、そしてですね、今日はですね、それにぴったりなね、お友達に来ていただいてます。あのね、そう、出会ったのはつい最近なんですけれども、なんかぐーっとね、何かね、わからないけど、なんか近いね、ものを感じてですね、今回はもう本当にどうしても出ていただきたくてですね、これから活動を大きくしていく方なんですけれども、ライフデザイナーじゃなかったよ、ラーニングデザイナーということで、あの、子育てを通してね、いろいろ、あの、発見することがあったり、お母さんにも子供ができて初めてなるじゃないですか。だからその時にお母さんがスタートする始まりであったり、子供を宿した時からのスタートであったりとか、なんかそういうところ、いろんなこの人生の中で感じてきたことを今形にされている、活動をしだしているっていうことですね。でですね、今日は来ていただいちゃいました。だからその転写日で大安ってすごい日なんですよ。だからこういう日に、こういうなんかこう、将来の話であったり、子供の話であったり、人生のこの地球の話であったり、聞いちゃったらね、またいい日になるんじゃないかなと思いまして、今日はね、どうしても来ていただきたくて来ていただいちゃいました。ということでですね、お呼びしたいと思います。あ、ちょっと待った、今日ね、お財布買いたい方、今日いいですよ、お財布買うの。はい、秋財布、実り財布なんですって。転写日ってもう年内ね、今日最後ですって。あとは来年の1月1日があるんですけど、秋、みんなね、春財布って知ってると思うんですけど、秋財布は実りの秋ですから、今日お財布買うとですね、実っちゃいます、実っちゃいます。どうですか、いいですよ。そして今ね、天秤座の新月月間、めっちゃいい時なので、皆さんお金に関しても人間関係に関しても豊かな実りになる時ですので、そんなことを意識したね、1ヶ月をお過ごしくださいということで、お待たせしました、ゲストの姫香ちゃんに出ていただきたいと思います。ラーニングデザイナー、堀尾姫香さんです。どうぞ。こんにちは。こんにちは、よろしくお願いします。姫香ちゃんです。なんかこんないい日なんですね、今日。そうなん、今日すごい日なんです。え、すごい嬉しい。すごい日なんですよ。すごい嬉しい。 そんな日にこれに来る姫香ちゃんはさすがです。ちょっと、まあ、画面すごく、すごい目がうるさいでしょ、うんうん、私今日こんなガラガラだ、ね、そう、こんな感じなんです。ガラガラだし、こんな ね、もうパンダさんたちがね。そうです、パンダさんと今ね、ハロウィン月間ですからね。いいですね。ね、いいでしょう。でも今日赤い色着てもらってよかった。そう、なんか今日はあの、いい赤だなと思って、いい、めっちゃいいです。今日赤着たいなと思って、はい、いい、めっちゃ素敵ね。素敵ですよ。はい、うん、ということで姫香ちゃんです。ね、出会ったのは1ヶ月経つ、うんうん、私たち、いや、経ってないんじゃないですか。経ってないよね、多分ね。すごいよね、こんな、ね、なんかね、年も違うし、年も違うし、出会った場所、生まれた場所も違うし、でもなんかいろいろ純子さんと話したいってめちゃめちゃ思ってたんですよ。今日はでもね、私じゃなくて姫香ちゃんに喋ってもらっちゃう。そうですね。いろいろ聞いちゃいますよ、いろいろ。ということもね、うん、あの、変な話、バックグラウンド的には私は子供いないんですよ。うんうん、はいはい。でも姫香ちゃんはお子さん産んでるんですよ。そうそう。でも子供の教育に関しての考え方がね、なんかちょっとリンクするんだよね。そうなんです。そう。本当に、まあ、私はね、1歳、今8ヶ月の娘がいるんですけど、1歳8ヶ月、おー、まあ、第二の人生ですね、産んでからの、先ほどね、おっしゃったんですけど、うん、本当に産んでからの新しい人生で、本当に何だろう、変わってきてる、自分も。そう、うん、だよね。だね、今日はですね、うん、あの、アートシンキングっていうことで、そのアートシンキングって言葉もすごくなんかね、リンクしてて、うん、ちょっとね、
他己紹介、私が姫香ちゃんのことちょっとだけねご紹介させていただくと、はい、姫香ちゃんはおばあ様もそういうなんか、うん、あ何をやってらっしゃったんです、そう祖父は私京都に生まれたんですけど、京都出身なんですって、であの着物の職人だったんですよ祖父母は。なるほど、そうでお母様は画家、そうですね、アートでね、はい、でアートに触れながら育って、うん、でっていうのを聞いてね、まあ京都育ちなんだと思って、うんうんうん、言葉も全然ほらなんとなく標準語な気がしたから、標準語に直しましたもん。あ、すごいね、あのね、あのちゃんと標準語をリスニングしていいのにね、京都弁も素敵だからね。そうなんです、東京来てね、はい、そんなね姫香ちゃんなんですが、今ね、うん、どんな活動してるのって聞いたらですね、うん、このねの名前がいつもハイコンシャスネス、そうそう、コンシャスネスって調べるとね、うん、意識とか、はい、あのこう何だったっけな、自覚とか気づくとか、ね、そういうね、うん、そのハイコンシャスネスっていうアートギャラリーの運営を携わってらっしゃって、うんうん、はい、やっぱ波動のね、みんなのいる波動の調整とかだよね、うんうん、そうですね、はい、自分がいる波動を上げることによってそことの引き合いが変わるみたいな、うんうん、本来の自分に気づいていくみたいな感じかな、うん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 、で素晴らしいサロンなんですよ、はい、ギャラリーなんですよ、うんうん、でそこにも一回お邪魔したことがあるんですが、はい、そこの運営の人だけだと思っていたら、うん、姫香ちゃん自身はどんなことされてるのって聞いたらですね、うんうん、ね、そのラーニングデザインっていうことで、そうそう、うん、どんな活動してるのって聞いて、まあ、これはぜひみんなとシェアしたいと思って、うん、今日はそんなねおしゃべりをする時間になります。久しぶりですね、久しぶり、久しぶり、はい、姫子ちゃん後でね、あ、もう言っちゃおうかな、インスタもですね、うん、今日さっき作りましたインスタね、ここでね、今のご時世ね、インスタしてない人いるんだな自分みたいな、そう、それで慌てて、あ、そう、慌てて先ほど投稿したのが、あの娘のあの丸の内に歩いてですね、娘はあの最近歩けるようになったので、うん、あの散歩するんですよ、それバッグも自分で選ぶ、何を持つかも選ん で最近もう全部もう真似するので、かわいい、そう歩いてね、こう最近ね写真を撮るのにハマってるんですよ、うん、これカメラマンじゃん、これあれなんで、チャンネル赤ちゃんってリモコン好きなんですよね、あ、すっごい好き で、ね、で小さい時は好きなんですけど、うんうん、これはある小さいこうテレビみたいなもの、あのあれなんでリモコン、これを、うん、彼女は自分の携帯だと思ってるでしょ、もう見たって、で今日携帯も入れないとみたいな、で携帯も入れてちゃんと出かけて、それで携帯で撮ってるの、撮ってるんです、すごくないですか、これ本当に撮れてたらいいのにね、そう、ちょっと待ってって言って止まって撮ってるっていう、そうですね、下半身と映ってないんですけど、うん、ちゃんと腰を落として撮ってるの、いや、それお母さんがそれやってんじゃない、やってるの、だから無意識に自分が一生懸命ね撮ってる姿見てるんだと思うんですけど、まあ、こういうねインスタもスタートしましたので、ね、はい、またね後でね、うん、ちょっと友達になっていろんな情報欲しいなと思ったら、ぜひ、ね、投稿していきます、投稿していくと思いますので、はい、よろしくお願いしますということでですね、はい、何かの始まる今日です、そうね、そう、今日すごいなんです ね、そうなんです、でね、うん、そうラーニングデザイナーって何って聞いたんですよね、うんうん、はい、でラーニングデザイナーって何、はい、ですかそれね、どういう肩書きは関係ないって話してたけどね、そうもうだから純子さんのあのアートシンキングに本当に結構、うん、関係なんか一緒のような感じの概念なんですけど、うんうん、私があのラーニングデザイナーとして使ってるのは、私はまあ生まれた時から、まあ、このアートっていうのが何かにこう美術館に行ってアートを感じるとかじゃなくて、うん、も日常がアート、生活も全部このお食事も全部このアートっていう感覚で生きてきて、それはなんかちっちゃい頃から自然に、ちっちゃい頃から自然にですね、うんうんうん、多分母のいろんなものも、もう油絵がいっぱいねこう飾ってあったりとか、お家にね、普段からあるんだね、絵があったりとかっていうのもあって、それでその、まあ、ラーニングって学びもその学校とかあるいはなんか資格を取るとか、うんうんうん、なんかそういったところじゃなくて、うんうん、だけじゃなくて、うんうん、例えば日常でこうやって私にとっては今日すごい学びの場で、こうやって自分の考えをこうアウトプットして、ねうんうん、純子さんとしかもどんな話がこう、ね、飛び出すか分からない、それこう言ったことにやっぱ気づいたりとか、だからもう常にこう日常が何だろう、こう学びで溢れている、でそのラーニングのデザイナーでありたいし、その娘のその学びも、うんうんうん、こう気づきやいろんなものをなんか常にこうデザイナーとしてなんか作っていけるって素敵だなと思ってやってみました。素晴らしい。そう思ったきっかけっていうか、うん、なんかあるの？きっかけ、そうですよね。もともと私ももう
あの今日真面目で、あの常識人間で、こんなにもあの常識人間で学校先生やってたんですよ。うん、あやってたんだね。あそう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 。小学校学校先生。そうそう小学校の先生をあのそれこそ2011年のね震災の年あったじゃない。あ、はい、あの時に私はあの教師になったんですね。で新宿歌舞伎町ですよ。歌舞伎町で、あれいただいて歌舞伎町の中に小学校、歌舞伎町の近くなんですけど、ってことはなんかいろんな文化、いろんな国、いろんな人がいそうだね。そう、もう宇宙人みたいな子供たちっていうか、もう言葉もね、あのもう外国籍の方も多かったので、あいい場所だね。そうだからなんかあの自分がだから同じなんか、うんうん、日本人って同じって意識あるじゃないですか。そうね、日本人らしいとか、ね、同じっていう、うんうん、ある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 、すごいあった。そうで教育は、まあ、同じにしていくっていうか、うん、まあ、ちょっとこの一つの、まあ、あの目標とか目的があるので、うん、それに沿っていくんだけれども、うんうん、私は実際目の前の子供たちはそうじゃないですよ。もうみんな多国籍だし、それぞれみんなあの才能や個性や、もうこうそもそも言葉も文化も宗教も違うみたいな。え何年生ぐらいのことを教えてたの？もう私は1年生から6年生まで全部の国を持ったんだね。そうなんですよ。そう、その中で、まあ、探究学習とか特にその教科だけじゃなくて、うんうん、あの自分の学びをこう作っていく探究っていうテーマが今、そういう授業があるの今。 あるんです。いいね。そう、あそう、ない、純子さんの時なかったこと。昭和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 ね、最近あって、で今は結構その教育でも新しく高校にも探究っていうあれができたんですよ。すごいいいじゃん。そう、うんうんうん、なのであの学びがその結構こう変わって、今までは教科それぞれだけじゃなくてやっぱ横断して学びをこう、ね、う作っていくっていうところも、そう、ね、だから結構変わりつつある。そ う,、ね、うん、そうだね。なんかさ言ってたじゃない、その小学校1年生分かんないけどでも、うんうん、こう言い合いになってる。そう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 、ね、私が本当に強烈な印象だったのはその、まあ、多国籍ないろんな子供たちがいるんですけど、うんうん、あの一人はあの自分はどこから生まれてきたのかっていうのやっぱ興味あるんですね、6歳ぐらいって。で一人は絵本を出してるんですね、うん、それこう猿があの猿からこう人間になっていく、うん、進化していく、あるじゃないですか、うんうん、進化論の絵本があって、うん、もう人間は猿から来たんだと言ってたのね、うんうん、いや本当それはそうだよねって、うんうん、である一方の子は、うん、いや神様、神から僕は生まれたということをガチで喧嘩してたんですよ。すごいね。いやすごいなと思ったんですよ。それ日本の普通の学校だってあんまりない光景だろうね。あんまりない、多分ね、あんまりない光景。ねえなんかそういう風にでも意見を言い合えるって素敵じゃないですか、うんうん、一つじゃなくて自分がこう思ってるっていうことをね。そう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 、あのそうそうそう、それ大事だよね。そう、うんうん、そうだからそういう、でもだんだん言えなくなってきてた。6年生ぐらいになるとやっぱみんな周りを気にしたりとか、あ そういう風に なってしまうんだなってこととかも私10年間やってきたんですけど見て、うんうん、でその前に子どもの教育、うん、だから教育論を学んだのはボストンだっけ。そうそうそう、私の一番そうだ、ね、原点というかその学びの概念が変わったのは、うんうんうん、あの私はその時あのセサミストリートをこう研究してた先生をね、うん、あの恩師としてついてたんですよね。で学習環境デザインっていうのを学んでたんですけど、うんうん、学習環境デザインっていうあのあれが ありまして、でそれで学んでて、それたまたまゼミの先生があの上田信之先生ですけど、うん、あのボストンにその年行っちゃったんですよ、私が4年生の時に、うんうん、あらピューっと、うん、あので MIT のライフロングキンダーガーデン、生涯幼稚園って研究所なんですけど、ここに行かれて研究されていて、でそれで夏田明と私もそこであの学ばせていただく機会があって、でそこで私本当にあの自分の学びの概念がガラガラって崩れて、うん、あこんなに学ぶこと楽しくっていいんだとか、大の大人の研究者の人たちが、うん、みんなあの夢中になって遊んで学んでるんですよ。どんな遊びしてんの？例えば、うんうん、大の大人が 3D プリンターとかって、ああ 今はなんかこう当たり前になって、うん、あの時はそれを開発されてたんですよね。なんか家が建つとかね、あ、そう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 、聞くよね。そう、うんうん、でそういうなんかこう機械とかがあって、でそういうものをこういろんなものを試しながら、すごいいろんなものがあるんですよ、うん、あの作っているものの、うん、あの大きさとかも違うものがあって、それを試しながらあの実験でものすごい楽しそうにやってたりとか、さ研究というか遊びというかも違うよね。そうなの。
その研究だとその研究費があるからなんとか、そうそう遊びだとあやってみようかな、こうやってみようかなとかね、広がりそう。そう、あらなんかちょっと楽しそう。卓球台とかもあって、うん、卓球台、卓球すんの、卓球すんのあのその MIT の中は、うん、あのこうストーンで何回かあるんですけど、うん、でエレベーターでこう降りていくんですよ、ギザギザに、うん、で、うん、真ん中にホールみたいな感じであって、うん、そこの真ん中に卓球台があるんですよ、うん、だから多分卓球もしながらこうやってやっぱ体を動かして遊ぶことによっていいアイデアが出るんです。うん、あとは他の研究所のところにピザが出るんですよ、うん、そしたら分野が違う人がそのピザを食べに来るんですよ、食べながらディスカッションしながら、そうそしたら化学反応が生まれるんですよ。例えば物理のね、うん、いろんなこう逆にそういうことをやってる人が、うん、教育の分野の人とちょっとピザを食べながら話すことで新しいアイデアが生まれたりとか、うん、ピザっていうのがアメリカだね。そうなんですよ。それね、それ何それ、そんな面白いのと思って、化学反応って言葉私実は大好きで、絶対そうだと思ったもん。私ね、もう今これは出てきた、ね、バレた、はい、ケミストリーをもうね、それね、ちょっとツボです、その言葉。それなんで好きなの？化学反応、化学反応いいなと思うわけですよ。もうだって化学反応を生む人ですよね。大好きです、ね、これとこれ合わせたらどうなっちゃうかなみたいな。そう、ね、大好きです、プロジェクト、人と人との掛け合わせも大好き、大好きなんです。あーいいね、そういうことを勉強しに行ってたんだ。そう、おお、ね、ちょっとさ話飛んでいいよ今日飛ぶだろうねって話したんだよね。大好きなさ、うん、私は何が一番好きかって言ったら、うん、その子供、例えば子供とか人が、うん、新しいものを発見した時って瞳孔をパッて開くんですよ、わかる？それを見、あーいいね、あの瞬間がすごい好きなの。あーいいね。これは肩書きのラーニングデザイナーとして、うんとかあるんだけど、なんか本当にそれを見る瞬間が一番幸せ、喜び。おいいじゃないですか。もうケミストリーが私の目開いちゃったもん。そう、うわ本当に。え、純子さんはどういう瞬間が好き？でもそれわかる、うん、その目が、その人が目が輝く瞬間めっちゃいいよ。わかるでしょ、でもわかるよね、うん、めっちゃいいね。てかやっぱりさ、なんか影響力があ、うん、自分も影響力あったらいいなってやっぱり思うじゃん、うんうんうんね、うん、で自分がこの生まれてた時に、うん、このいる命が何かに使えたら、使われてるのって嬉しいなっていう、あるよね。ね、だからこう子供という私は DNA では残してないんだけども、うんうん、そうじゃない皆さんとのなんかこう、うん、にこの学んできたの、経験してきたことを伝授ってのかな、伝えていきたいのはあるよね、うん、でそのことで何か影響力があって喜びをその人が感じたらめっちゃ嬉しい、うん、いやーパフパフ好感を口で出ました。本当にそう思いました。そこがすごいあるんだよ。なんか純子さんは教育の話とか子供の話すごい合うじゃないですか、うんうんうん、合うね。なんでだろうね、人類の母って感じですよね、はい、私は今世多分その子供を産む、ね、子育てする経験を積む必要があったので、うん、今やってるんですけど、ねね、かわいれいかちゃんっていうね。そうそうね。そうね。そう、私はね、DNA 残してないんだけど、うんうん、多分前世いっぱい産んでるって言われたので、うん、そうだと思う。あったとしたら。本当に。前世いっぱい子育てしてんの。してると思う。ね、だから今世はそうじゃない、うんうん、血のつながってない方たちと、こうね、なんかするっていうテーマがあるんじゃないかな、多分ね。使命が、いや本当にあると思います、そうだよね、うん、だそんな教育論話してるとね、いつも止まらなくなって、うん、今日も何が飛び出るか分かんないねって言ってたんですけど、そう思ったのが、そうそう、聞いてたプレイフルシンキングっていう、うん、さっき言ってた、うん、それが今言ってたことだよね。そうなの、プレイフルシンキングっていう、うん、ネーミングは私 その上田先生っていうね、うん、君の先生が、うんうん、出した作った概念なんですけれど、本当にその通り、このプレイフルって遊ぶ、うんうん、プレイフルで学びの中に遊びが溢れてるし、遊びの中に学びが溢れているっていう概念なの。でもそれは子供だけじゃなくて、上田先生はもう大人に企業の研修とかそういったところにもこういった概念ってこう浸透していっている。いいことだ、面白いね、うん、私も昔ね、企業研修を、うん、
あのさせてもらってることがあって、うん、その時にゲーム分析っていうのをやってたんですよ。うわ面白い。そうゲームをするんですよ、うん、でゲームをしてみて、まあ、結局自分を知るっていう、知らないと自分がこうなりたいっていう目標にも行きにくいから、うん、自分を知るためにゲームをすると、うん、パターンが見えるじゃん、うん、ゲームしてみて、うん、なんとか で自分があこういうパターン持ってんだなみたいな、うん、で本当に大の大人が、うん、ある企業の社長さんたちがね、うん、ホールディングス会社の社長さんたちが集まってやったりするわけですよ、うん、おじさんたちがみんなで面白いゲームするの、うんうんうん、そういうのをある研修会社とかね、はいはいはい、半官半民の会社があってそこのスタッフとして、うん、携わらせてもらってたんだけど、だからちょっとそのプレイフルシンキングと近しい何かを生み出すわけじゃないけど、そうあの行動そうなの、学ぶそのプロセスね、そうプレイする中に何かが発見があるっていう、そう固い話になってきたけどすごいね本当にそう本当に、ね、面白いね本当に面白い。でね、姫香ちゃんが今これからさ、うん、それを使って子供たちにどんなことやっていきたいとかっていうのがあるじゃん、うんうん、でも、実は昨日いろんな話を聞かせてもらった時に、うん、まずは自分が学校の先生になりたかったと、ちっちゃい頃からなぜか不思議と、ねうん、そしてその次そのロンドンとかに行って、うん、あ間違えたよ、でもロンドンも行った、あロンドンも行ったの13歳の時に間違えちゃったの、うん、あのロンドンも私ね、強烈なその自分の原点の一つとして、母が一緒にロンドンに行った、母と二人でロンドン、うん、ずっと湖水地方まで回ったのね、うん、その時に初めて、うん、こんなに大きな人たちが地球にいるんだとか、こんなに少し寒い国があるんだって肌で感じて、違っていいんだとか、あれこういう自分のコミュニティね、私バスケットボールってしてたんですけど、そういったそのコミュニティ、自分のいるコミュニティだけが世界全てじゃないんだってことを13歳の時に、中学1年生かな2年生かな、そう中2かな、その時に味わって、なんか別に人と違っていいんだとか、そう思い始めた。すごい体験だねそれね、うんうんうん、なんか変わってたのもともと、なるほど、ランドセルとかみんな赤じゃないですか、うんうん、私なんか一人は紺色のランドセル持ってたそれで、あれなんでこんな人と違うことを選んじゃうんだろうみたいな、で母も全然言わなかった、うん、でもちょっと後悔してたの、うん、紺色じゃんって言われるから、あで私は横長のすごいおしゃれなランドセル、うん、みんなこうなんだけど、うんうん、でもそれを今思うと、でも自分の感性で選ばせてもらえてたんだなって、そうだね、お母さんね、そうだね、そうだよね、感性を潰さずにね、そう、まあ、だからそれさ、その後そのいろんなロンドンに行ったり、そうあとボストンがロンドンになっちゃったってやばいね、やばいねやばいね、でもなんか意味があったんですね、なんかね、本当それ大事じゃん、自分が日本人が当たり前と思ってるけど、そうそう、うん、世界に出てみると、うん、あ違う、そうね、うん、違う、あそんなところから、うん、まあちょっとねその歌舞伎町の先生になり、うんうん、歌舞伎町のね先生、歌舞伎町の先生、ね、歌舞伎町の小学校の先生になり、ね、っていうことが訪れたわけですよ、うん、で そのねちょっと今日本持ってきてもらってるんですけども、そうそうそう、私もさっき聞いてねすごい興味を持ったの、さっきこんなのも持ってきたんですよ、これね、これも私の原点になってるの、これイタリアのね、レッジョエミリア市のレッジョエミリアちょっと前に出せる、ピュー、そう北イタリアのレッジョエミリア市っていう、うん、都市があるんですね、うんうん、でそこで生まれた教育が、うんうん、マロリス・マラグッチって人が、うん、まあ、代表でやられたんですけど、子供たちのこの100の言葉、子供には100の言葉があるんだよって、うん、へー、そう私それすごい共感して、うんうん、で実際自分も行ってみたんですけど、この市に、あそうそう、うんうん、行ってみたの、行きたかったから行ってみたら、うんうんうん、イタリアね、そう小さい都市なんだけど、切符電車降りるじゃないですか、うんうん、レッジョエミリア市入って、でちょっと郊外歩いてな行くと中心地に行くんですけど、なんだろうな、もうすでに子供たちの絵が、あ今日のこんな感じ、こんな感じに商店街みたいなのあるんですよ、うん、で子供たちの絵がこんな感じでブワーって全部の通りに飾ってあるの、素敵じゃない、うん、アートがもう都市全体にも子供たちのアートがもう染み渡ってるの、すごいね、素敵だね、すごい素敵だなと思って、うんうん、それね、なんかこういう教育が
すごく大切だなっていうか好きだなと思うから、私もこう地域、うん、こういう風になったらいいなと思う。やっぱさ現場にいたじゃない、うん、本当に実際の教育の場、うん、悪くはないけどいろんな教育の場、うん、文部省文科省にいての教育の場所にいたからこそ感じる、本当はこういう教育があったらいいよなっていうことがあって、うん、そうそう10年で出てきたわけでしょ。そうなんですよ。10年。でも初めはね本当に翔子先生になりたかったから楽しかったんですよ、うんうんうん、何よりも、うん、その学級に戻るのが楽しくって、へー、すっごい楽しかったの。あのもう子供たちといろんな実験したよ。あのテレビ番組作ったりとか、それこそ、面白い、そんなことありとか。あと内藤唐辛子ってね、内藤唐辛子、新宿の内藤唐辛子って、うん、一回絶滅しちゃったんですけど、うんうん、今復活させてる人たちがいるんですね、うんうん、ナイトトレガシプロジェクトっていう、うん、そういうあの新宿からもともとある、もともと内藤新宿って言われたんです、新宿も、うん、内藤ってどういう意味、人の名前の内藤。あ、そうそう、内藤。へえ。で、その新宿、まあ、今は新宿っていう形になってるんですけど、うんうん、それこそその江戸時代とかだったら蕎麦が有名じゃないですか、うんうん、お蕎麦が。あ、そうなの。蕎麦が有、あの新宿は東京は結構蕎麦。あ、そうですね。で、うんうん、そうだね、で、うんうん、蕎麦を食べる文化があって、でそのなんか今でいう何、あの屋台とかありますよね、ラーメンとかの、うんうんうん、昔あったじゃない、今もうコロナが終わってなくなったけど、うんうん、そういうところであのお蕎麦をすぐに食べて働きに行くとかいう文化があったらしいです、はいはいはい、そこでちょっとあの内藤新宿、内藤唐辛子の七味ですよ、うんうんうん、七味唐辛子をかけて、うん、あ、そう、嬉しい、なんだった、これがもう、うん、あの新宿いっぱい内藤唐辛子の畑があったんですって。あ、そう、これが内藤唐辛子って種類なの。そう、初めて今ね、やったし、いただいた、これがもう、でもあの普通の海外とかのあのほら有名じゃない、韓国とかも唐辛子って、うんうんうん、でもこの内藤唐辛子はすごく品がいい唐辛子なんですよ。へ、でこれを育ててみようって言って、うん、小学校4年生のプロジェクトで子どもたちを育てて、うんうん、で自分たちでその苗もね、うん、もらって、で育てて、で経過も観察して、それをじゃあ なんか商品化しようってなったでしょ。で何ができたと思います？子供たちが自分たちで育てるのもディスカッションしたりとか、うん、アイデア出して、子供たちの発想でね、子供たちの発想で一味じゃない、これ本当にPR したかったんですよ、うん、こう内藤唐辛子にはみんな知らないから、うん、まず知ってもらおうって言って子供たちが、うん、話し合って何かね、何かの商品になるんですけど、何になったの。ふりかけ、おー、内藤唐辛子のふりかけを、子供ふりかけ好きだもんね、そう、あ、作って、でもそれもいろんなレシピを開発して、この唐辛子を使って、そう、自分たちで青からね赤くなって、そこでこう取って、うん、でもいろんな何ことを考えるんですね。発想って面白いですよね。でお母さんたちとも協力してもらってやって、ね、うん、で一つこう商品としてできて、実際地域の方に食べていただいたりとか、うん、でそれを本当1年間70時間、うんうん、これをプロジェクトしたんですよ。そしたらもう子どもたちの思考が変わっちゃって、なんかアイデア論になってる感じ。アイデア論になるんですよ。で今までだったら、先生何したらいいんですか、次何するんですかって聞いてた子が、ありそうね、ありがちだね、もう自分で学びを作り始めてるんですよ。ちょっとこの間地域の人に話を聞いてきて、そしたらちょっと内藤唐辛子実は取られちゃったんですよね、一回。そういう事件とか起こるんですよ。唐辛子取られちゃった。ね、そういう盗まれたわけだから、うん、子供たちだって大問題なんですよ。そう、大変な問題よ。そう、それでもそのテーマで話し合って、どうする、うんうんうん、防犯カメラ作るとか、なんかいろいろ予算がないとかね、いろいろあったんですけど、うんうん、で、まあ、ポスターを作るとか、うん、あとでもその協力をお願いしたの、子供たち。うん。地域の人に。そしたら、おばあちゃんたちが多いのね。うん。うん、そしたら、歩いてくれるのよ。10万交代に。大会じゃないですよ。大会じゃなくて。そしたら、本当にそういうのやる人が減ったの。へぇ、いたずらするのね。よくないじゃん、ね、でもそういうのもね、うんうんうん、でもそれ何が起こらない、起こるか分からないこうプロジェクトをやることによって、教科書って決まってるじゃない、うんうんうん、やることが、うん、でもすごくない、そのさ、うん、その学校がすごいのか。そう、今の小学校やるね、今のね、私本当はその小学校に ちっ
ちゃん恋でも学校でね、全国の学校にその探究学習を本当に広めたいと思ったの、うん、本当にそれをそういう形で探究してる学校ってほぼほぼなくて、例えば なんかほら修学旅行の準備時間じゃないけど、うん、そういう形になってる場合もなきにしもあらず、うんうんうん、じゃあ新宿のその学校ある学校はそれをやったけど、 それが全部じゃないんだ、全部じゃなかったり全国的にねしたりするので、あのそういうのを広げていくと先生たちの脳が変わるというか、 そっちだよね、うん、変わるじゃない。で私はたまたまそういうワークショップとか、もともと大学の時にそういう学びをしてたからこういったのが普通だったのね、うんうん、ね、うーん、そう、面白いそれ。そうなの。でもなぜか学校を辞めるということになり、うん、そうなの、辞めるということになったのはもう多分1年生とか、担任をね、担任先生した時にもう個性の塊というか、うんうん、皆さん本当に、ね、宇宙人だね、宇宙人で、ね、発想も考え方も全然違うんですよ、うんうんうん、でむしろ私よりもなんか先生って指導案っていうのあるね。あ、そうだろうね。ちゃんとこう授業の目的があってゴールというのがあって、うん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 、そうじゃないものそれちゃうと、あ、ちょっと困ったなとか、例えば動き回る子がいたりね、あ、そうそうそう、そういうのもね、はいとかいう先生がいて、先生とかいう子がいたら静かにとか言われちゃうの。そうそうそう、で今そういう子ってなんか増えてきてるって言われてるじゃないですか、うんうん、そうだね、ADHD とか、いろいろそうだね、そうで私は必要で、 それはもうそうなんですよ、うん、本当にその子の個性と思っていて、そういう子ほどすっごいいいアイデア出してくれたりするの、突拍子もないアイデアとか、うんうんうん、面白いじゃない、うん、そうだから、そういうなので、なんかそこで私が気づいたのは、なんか1年生は6歳とか、はい、まあ、4年生だと10歳とか、年齢で見る肉体の年齢と、はいはい、その子たちのもともとなんか精神の年齢がなんか全然違う、6歳なのにこんなこと言うのすごいみたいな、私より達観してる子とか、うん、先生これはこうじゃないですかみたいな、確かにそうですねありがとう教えてくれてとかそういうのって本当にだったあったの、うん、それでじゃあそれをなんでこう同じにしていくんだろうって疑問に思っちゃったの、はいはいはい、結構あなんかこう、うん、そうね、いろんな自由な木とかでイメージに、うん、こんな自由な木を全部削いで削いでまっすぐな材木にしますみたいな、そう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 、すごい頑張って材木にするお仕事を企画っていうか、そのね、うん、通りにこう次に渡す、うん、次の先生とか次の学年に渡すっていうところの、まあ一部のコマじゃないけど一部の、うん、あの自分だったってことに10年間やって気づいて、ね、自分が駒の一部になっちゃうもんね。そうなんですよね。それでもうなんか、変わってくるんじゃないかなと思ったんですよ。何が？世の中か？世の中もこんなすごい子供たちが生まれてきてるんだから、教育がこれだったら、あ、子供たち追いついてないんで、うんうん、なんか新しいものできてもいいんじゃないかなとか。いやでも本当にそういう意味でも変わる時なのかもしれないね。いやそうそう、ね、そう、本当によく言うじゃん、もう Z 世代って言い方が出てからさ、なんか例えばこう S なんだっけ、電磁波、うん、もう本当は人間に良くないけど、うん、だんだんそれに強いものになってきて変化してってるから、子供たちは肉体が、そう、へー、まあ脳、ね、脳なのかもしれないけどね、あの、こうなんだっけ、ここなのかもしれないんだけど、うんうんうん、そういうものが強くなって、まあ、変化していってるらしいのよ、どうやら。だからそういう面も含めて、そのさっき言ったいろんな個性のある子どもたちが際立って見えてきてるじゃない。そう、そうですね。それを殺さないような考えの、まあ、私立の学校も増えてきてるのかもしれないし、ね、そうですよね、そう、そういう教育のちょっと考え方を入れてる学校もあるだろうし、うん、あると思いますよ、ね、そうだよね、うん、なんかお仕事もそうじゃん、だから結局さ、うん、いいサラリーマンでいいお金を取って高級取りになってお家を建ててうんぬんっていうルートじゃなくって、今さ、私たちがちっちゃい頃なかったお仕事、 YouTuber とか、その、うん、ゲームするゲーマーもすごいですよね、すごいお仕事になりますよ、うん、アスリートだっていうわけですよ、ゲーマーが、ねえみたいな、そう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 、ね、だから何がお仕事になるかわからない時代だから、うん、そういうふうなのを思うと、今まで決めた、国が決めた時代はそれ大事だったけど、うんうん、変わるかもね。いや変わると思いますよ、本当に。実際子供に触れてそう思うもんね。そう思う、もう本当にこんなにできるようになるの早いんだと、吸収が本当にもうスポンジのように吸収して、出せるんですよね。だからしかも何も教えてないのに、うんうん、お人形をやって、なんか自分でバーを開くんですよ、一切のバーですよお家で、はい、お父様に「トートトート」って言って呼んで、
枝豆クッションってなるね、出産の時に使った枝豆クッションとかって、あの枝豆クッションをバーのカウンターにしてビールとかワインとか、多分それね、バーに行った経験があるんですけど、見たんだね、そう、うん、それ後ろ向いてバーこんなにこのお酒をやって、うん、そうカップでやって出して乾杯するんですよ。やだ見てる、めちゃくちゃ面白い、面白いね、そうおままごとってさ、実はすごい発想の世界なんだね。じゃあね、そう思います、想像力の、だそういうのをね学校でもね潰さないでできるといいね。そうそう、そうなの、だからもうすごいなと思って、このね0歳からこの時期に、だからなんかそれでどんな活動をしようと思ってるんですか、うん、これからなんかそういうことがあり、うんうん、そうですね、うん、だからもうそういう子たちの才能を、うん、才能も、うんうん、なんかもうそのまま引き上げられたらいいんじゃないかなって思ってるんですよ、うんうんうん、だからそういうことのなんか自分はサポートしたりとか、おこがましいんですけど、何かその作っていけたりとか、そういうさ、多分お母さんたちでもいろんな考えの方いらっしゃると思うんですけど、うんうん、なんかさ、これ私ね娘が1歳の時ちょっと描いたんですよ絵を、うん、なんか遊んでたんですね、うん、で初めてクレヨンを使えるからお手手を動かしたら絵が描けたんです、うんうん、でもこの線って私本当にすごいなと思ったんですね、素晴らしい で、うん、で母は画家でもあったんですけど、それですっごいびっくりして、うんうんうん、これをもう展覧会に出しましょうっていうことで出したぐらいなんだけど、もうこういう才能がみんな子供の時からやっぱあるんですよね。おーすごい、これもう一枚あるんじゃない、なんかそうそう、これはあれで、ね、これはね、これも面白いよね、なんかその空気感とかさ、うん、こういうの素敵ねって思えるのって素晴らしい、いいなと思う、うん、いいね、そうなんかこれをただの落書きとしてそうそうね捨てちゃう、まあ捨て、まあいいんだけどね、残したものを、うんうん、落書きとしてしまうのか、うん、これをやっぱりその彼女の作品としてねの取っとくのかって、で展覧会に出したんですかな、これは国際、うん、子供の児童が国際交流展かな、京都であるんですけど、世界中のね、そう京都に行って、うんうん、世界中の子供たち、カンボジアとか、うん、フィリピンとか、それこそアメリカとか、うんうん、ニューヨークとか、それぞれの国の子供たちの絵を、日本の子供たちの、ね、絵を交流し合いましょうっていう、すごい団体なのそれ、そういう団体、 NPO の団体、ザ・パスっていうね団体らしい、ザ・パスっていう、パスね、パスっていう団体なんですけど、うん、そう、そこのあれで母も運営してたりするので、そこでこうやって出してるんですよ。すごい活動だよね。でこれ大きくなってね、うん、彼女がね見てこれはその時書いたこと思い出すかもしれないし、そうそうそう、そう、あ、そうだ、それで思い出したの、私、うん、そのだから学校先生辞めたのもそこも、あ、うんうん、いろんなのもあるんだけど、うん、ここの展覧会に行った時に、うん、ピカソみたいな絵がいっぱいあったんですよ。ピカソ好きなんですけど、うん、普通には考えられないな、そう、抽象画の子供たちのいろんな絵があって、うん、世界中のね、日本だけじゃなくて、うん、でも同じ4歳の子たちがみんないろいろ描いたりするんですけど、うん、それこそそこでね紛争があったりしてる子たちの地域の絵も見たりとか、そういう子たちは本当にね、そういう銃持った人とか、そういう色がこう 見えてる世界をやっぱり描いたりとか、うんうん、でもそう思うともう本当海とか虹とかね描いてたりとかいう国もあって、うんうん、でもなんかそこを感じた時にいや、このなんだろう、このこういう子供って言われてる存在の、うんうんうん、こう存在って一体何なんだろう、なんでこういうのを表現できるんだろう、こういうのって感性って言うらしいんだな、じゃあ感性って一体何っていうところもいろいろ興味が出てきた。だから小学校の先生になったのも、もともとなりたかったっていうのもあるんですけど、うん、実際そういう感性を持った人たちと一回触れたかったっていうのはあるかも。あ、子供のね、そういう思い出しました、話してて。すごいすごい、思い出しました、大事大事、すごいじゃないですか、うん、思い出した、そういう気持ちがあったんだって繋がってるね、全部ね、全部。ああ、そうかそうか、そういうと子供たちのね、うん、触れることにこっちが学ばさせてもらうね、そう、こうスイッチはあるじゃん、本当はオフにしちゃってる、そうそう、私たちがいて、うんうんうん、スイッチをね、もう一回オンにしてもいいよね、そのアートの感覚ね、そうなんです、そうなんですよ、どう思われるかなとか、こんなことやっちゃったら、うん、書いちゃったら、うん、どうなのとか、うん、できなくなってる、確かにできなくなってる、うん、大人になるほどね、うん、
でもそれをなんかね、解放するというか、うん、すごくいいと思います。それなんかいい、ね、そうそう。何か姫香ちゃん今話聞いてすごいひらめいたことがあったんだけど忘れちゃった何だっけな、今聞いてなるほどと思ったんだよね。あ、そう、思い出した思い出した、うん、あのね、うん、お子さん出産したでしょ、はい、1年半8ヶ月前に、うんうんうん、ね、で、あのアートの話を聞いてたら昨日、うんうん、出産もアートだって言ったの。言ったっけ。そう、いや本当そう思ったんだ。子供を産むっていうことは、うん、産むっていうことがアートだって言って、うんうん、と思って、うんうん、でその出産をすることによって自分はまた新たな違うものを発見したっていうのを聞いたんですよ、うんうん、それがちょっとびっくりして。出産はアート、生み出す、生み出す、そう、あのアーティストとかどんな感じだみたいな、なんか生み出すじゃん、ゼロから一応生み出すことじゃないですか、うん、お仕事というか、うん、どこで言ってたんだろう、ね、でもそれね本当にその私にとってその出産は結構大きい人生の転機というか、うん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 、あの実際そのお腹に赤ちゃんが宿って宿、ね、その10ヶ月っていうのは、うんうん、なんか自分じゃない自分だった気がするんですよ。自分の生命の命に他の存在が生きてるってすごい不思議な感覚なんですよ。ね、過去世何回もね母されてるからなんですけど、ね、そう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 、だからそれがすごい不思議だったのね、うんうん、それでなんかその出産の過程って皆さんそれぞれいろんな経験があると思うんですけど、うんうん、私は、うん、その普通なんか病院に行って、いろんな今無痛分娩とかいろんなこう分娩の仕方があるんですね、うんうんうん、でもなんか立ち会い出産したいなと思っていて、 でもこうコロナ禍だったからそうだね、できなかった、面会もダメですみたいな感じになったし、そうマスクして産んでくださいみたいな、そういう時代、そういう時代、本当にちょっとびっくりしたんですね、うんうんうん、私は私の常識の中、常識っていうか私の考えでマスクしてどうやって産めるんだろうと思って、うんうん、死ぬ死ぬ、ちょっと呼吸 きつい感じがしちゃう、そう、うん、実は産んでるお母さんたちもいるんですよ。そうなんだね、そう、すっごい苦しかった、なんか怒ってたって言ってました、終始痛くて痛かったり熱かったりとか、うん、そうで私はなんかたまたまもう本当これ運がよく行こうと思った病院じゃないところでなんか探してたんですよね、どこかいいことないかなと思ったら、うんうん、近くのカフェの、よく行くカフェのオーナーさんが、その方も2年前ぐらいに産んだんですよ、コロナの始まる前か、うんうん、そのぐらいに、うん、でそこでなんかある、助産師さん、うんうんうん、そこのね病院の助産師さんがいるから、うん、産婦人科の助産師さんがいるから一回行ってみたらって言われて、うんうんうん、で私はすごい畳で産んだよみたいな、うん、畳で産んだ、うん、と思ってそんなのありなんだと思って、うんうん、で行ったらすっごいいい方だったね、その助産師さんが、うん、もう病院なのそれ、産婦人科、産婦人科なんだ、うんうん、町の本当町の産婦人科って感じなんで、うんうんうん、レトロな感じだったんですね、うんうん、はい、それで、でもその方がお腹触って、私1月30日に、うん、出産予定日だったね、病院のあれ経過では、うんうん、でも1月15日ぐらいねって言われたんですよ、お腹触って、うん、え、なんでと思って、うんうん、それでなんかすごく安心感があったのと、なんかアクティブに自然な感じで産めるんですよって、あと、うん、呼吸法を使うんですよ、うんうん、呼吸で赤ちゃん呼吸で産むんですよっていうことを教えてもらったり、うん、あと何針じゃなくてお灸だ、お灸を使うんです。え、だから今日本世界でもお灸を使う出産って本当できないらしいの、あんまり、その先生はそのお灸のこともやってらっしゃったんで、うん、お灸で子宮口っていうのかな、初めて産めばそう固く、うん、ゴムみたいな硬くなってるんで、うん、そこをこう柔らかくしていったりとか、うんうんうん、そういう風にする出産なんですよ。だからお灸を使って、うん、お灸で始まってお灸で締めるっていう出産、うーん、なんかほら呼吸法ってさ力を抜くためヒーヒーフーとか聞くじゃん、そういうんじゃないんでしょ、うん、そうヒーヒーフーじゃない、ヒーヒーフーはやらないでって言われたんですよ、息まないでって言われて、うん、常にその脳呼吸っていうらしくて、うん、陣痛ってくるんですね、うんうんうん、で好きなポーズで埋めるんで、私は波の音を聞きながら、うん、そのお部屋で過ごしたんですね、うんうん、でゆったりとかしながら、うん、でその陣痛来ないと埋めないんですよ、うん、あ、そうか、はい、だから陣痛は初め怖いと思ってたんですけど、陣痛来るのが楽しみになって、陣痛来ないと埋めない、やっぱ早く産みたいって思うから、陣痛来る痛みを感じる前に呼吸を始めるんですよ、うん、
そうすることによって、痛みを、子宮は、なんかあんまり痛み感じないんですらしいですよ。結局脳で感じてるから。あ、そうか。そう。痛みってここが痛いんじゃなくて、こっちで痛いんだもんね。そう、痛い痛いって自分で考えすぎちゃって、痛くなってるらしいですね。すごい、すごい、すごい。なので、痛みをその和らげても、呼吸で、だから、ふーっていうのを、ずっと繰り返すとか、めちゃくちゃ静かな出産法。本当だね。そう。あら、でも動物ってそうやって産んでんのかな。だからその私、馬になったかと思った、自分が。静かに馬の、馬小屋で産むような感じ。なぜ馬？そう。そんな感じで。でもその時に、本当になんか、生み出す、根源、その命を生み出すっていう、この瞬間は多分アイディアの発想とか、多分アーティストの方とかもそうなんですけど、もう、降りてきて、もうこれみたいな、こう、あると思うんですよね。それを、もう、つるーんって。うん。生み出すことができて、もう輝いてましょう。つるーんって出てきて、こう持たせてもらって、もう指ちょっと生み出すってことだもんね。そう、それがもうね。確かになんか言葉だけじゃなくて、ストーリーを聞くとそうなんか、なるほど。で私はこれがその一つ、その自分の中でアートって、だからやっぱ混沌としたなんかやっぱ出産っていいこと、うん、やっぱり大変だし怖いとかいろいろあるじゃないですか。混沌とした中で、痛そうだしとか、でも忘れちゃうんです。危険とか。本当に忘れちゃうの。喜びと、なんだろう。喜びと、嬉しさと、もう涙が出たりとか。すごい。すごいね。すごい経験だ。そう。だからアートを生み出すっていうことって、うんうん、そうか。だから、アイディアってそういうリラックスした、いろんな中ではふっと降りてくるのかもしれないね。そう。アートのね。そう。そうなんですよ。あ、そうだね。じゃあちょっと出産、そのお嬢さんの写真とか見せてもらっちゃうか。はい。はい、これが、いつ頃これ。これは1歳になったくらいだと思いますね。うん、1歳になったくらい。かわいいじゃないですか。なんかめっちゃいいね。なんかすごいパワーありますよね。エネルギーだね。めっちゃエネルギーだね。もう昨日、どの写真がいいかなって思って。でもさ、これいいじゃん。ひめちゃん自体がさ、なんかさ、肩？うん、ひめちゃんが、うん、でもなんかドクターみたい、なんかこう、ドクターこれは友人がそう写真会をするから、うん、せっかくだからみんななんか真面目な感じの写真、ね、皆さんその事業始められるとかそういう人たちが撮ってる中で、ひまけさん子供も一緒に来て記念撮影できるからいいよって言ってもらって撮ってもらったの。すごい可愛いです。このお嬢ちゃんがこれ書いたんだよね。そうなんです。すごい可能性持ってるね。じゃあ1年8ヶ月前にアートを生み出し、そう、ね、実際に体験をしてっていうことで、ね、はい、これからさ、はい、ね、ひめかちゃんがこのお嬢さんの教育とかもね、うんうん、いろいろしていくわけじゃない、うんうん、そこが本当実体験だね、またね。そうですね、うん、楽しみだね。本当にどんな風にね育っていくのかとか、うん、彼女は彼女の意思が本当にはっきりしているのであるので、それがすごいよね。だなと思います ね。なんかちょっと最後にね、この言葉をもしもちょっと時間があれば読んでもらいたいなと思うんですけど、それすごくいいなと思って、いろいろね、これからちょっと私がね探してみますけど、革命キッズプロジェクトっていうのをね、うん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 、やろうっていう、そのいろんな新しいさ、そうそう、可能性持ってる子どもたちの可能性を殺さない、うん、なんかプロジェクトだよね。 それを発信これからしていきます。あ、そう、今後ね。これは革命キッズプロジェクトはあれなの、私が娘に初めて歌を聴かせたいと思ったの、うん、でその時にアーティストのレジェっていううん、方がいるんですね、お友達 で、うんうん、でそのレゼさんはそれこそその国歌斉唱とかチェコとかの国歌斉唱とか歌ってる、もうすごい声が出る方なんですよ、うんうん、でその方に本物を聞かせたいから、はいはいはい、本当に子供たちにそういうなんかイベントじゃないけどなんかやりたいなって言ったら、その方のいろんな仲間ですね、うん、仲間さん、うん、もうピアノすごいスペシャリストとかボイスパーカッション世界的にやってる、うん、そういう方が、うん、来ていただいて、そういうこのステージ、音楽のステージ、うん、お祭りみたいな感じなんですよ、うんうん、でそれをやっていくことになって、今ね1回目やって2回目もやったの。そう、本当はもうやったの。革命キッズプロジェクトっていう、またこれやるとなったらぜひぜひ告知してください。はい、ありがとうございます、うんうんうん。じゃあちょっとですね、あとちょっとになるけれども、うん、はい、もしもこれ、ね、うん、それを読んでもらえたらと、これがちょっと考え、ね、原点になった、みんな何かヒントになるかもしれない、うん、はい、朝いらっしゃらなくても自分の仕事をしてる方でもね、はいはい、これはね、ローリス・マラグッティさんの言葉
葉ですけど、冗談じゃない、100のものはここにある、子供は100のもので作られている、子供は100の言葉を、100の手を、100の考えを遊んだり話したりする、100の考えを愛することの驚きを、いつも100通りに聞き分ける100のものを歌ったり理解する、100の楽しみを発見する、100の世界を発見する、100の世界を夢見る、100の世界を持っている、子供は100の言葉を持っている、その100倍もその100倍もまたその100倍もけれども99は奪われている、学校の文化は頭と体を分けている、そして子供にこう教える、手を使わないで考えなさい、頭を使わないで行動しなさい、話さないで聞きなさい、楽しまないで理解しなさい、愛したり驚いたりするのはイースターとクリスマスの時だけにしなさい、学校の文化は子供に教える、すでにあるものとして世界を発見しなさい、そうして100の世界のうち99を奪っている、学校の文化は子供に教える、仕事と遊び、現実とファンタジー、科学と創造、空と大地、理性と夢は共にあることができないんだよと、こうして学校の文化は100のものはないと子供に教える、子供は言う、冗談じゃない、100のものはここにある、うーん、冗談じゃない、そうなんです、これが原点になってっていうことでね、いいじゃない、ね、いいじゃない ね、もう時間がなくなってもう本当に申し訳ないですけど、もっと楽しかったんですけど、いや素晴らしいね、言葉をね今いただいたと思います、うん、なんかねヒントになればと思います、うん、もしもね姫香ちゃんに何か、うん、あのねメッセージをいただけるとしたらこちらのね、あのトリガイズリカ、もしくは先ほど出させていただいた、はい、ひめかちゃんのね今日ねオープンした、さっきオープンしたばっかりですのでここからいろんなことが発信されていくと思いますので、うん、ぜひアクセスをしてみてくださったらと思います、はい、ということで本日聞いていただきました、はい、ラーニングデザイナーのひめかちゃんでした、はい、ありがとうございました、皆さん素敵な午後をお迎えください、ありがとう。